この動画は蔵出し映像です。以前公開したラッシュリンクスという対戦動画でボツにした動画を、再編集して、公開しております。ルールなどはね、下記で確認していただきたいんですが、簡単に説明しておくと、ラッシュデュエルのルールでリンクスのカードを少し混ぜてやってみたらめっちゃおもろい説っていうのを、動画にしてますので、よかったら最後までご視聴ください。それではデュエルスタンバイ。俺のターン、ドロー。ツインエッジドラゴンを召喚。はい。そしてツインエッジドラゴン1体をリリースし、グラビティプレスドラゴンを召喚。はい。そしてグラビティプレスドラゴンをリリースしファイヤーガーディアンを召喚。ドローしにくきや、あの人。よし、このターンを終了するぜ。いや、ドローターン若干弱そう。ドロー、俺は手札から黒の魔導陣発動。強い。デッキから3枚めくって、その中にブラックマジシャンのカード名が記された魔法穴カード、もしくはブラックマジシャンを手札に1枚加える。強い。もちろんないので、ない。デッキトップをいいよ、公開しなくていいよ。操作して、はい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 。デッキトップ送れんの強くね、確定で。カードを2枚セットして。2枚セット、なるほど。ターン終了。お、モンスター引けてないパターン、事故ってる。よし、俺のターン。俺は手札が2枚、そしてつまり5枚になるようにドローできるから3枚ドローできる。ちょっとだけラッシュデュエル。ドラゴンバットを召喚、ドラゴライトを召喚。はい。ドラゴンバットとドラゴライト2体のモンスターをリリースし、アドバンス召喚、電撃流ドラギアス。ドラギアスの効果を発動するぜ、はい、デッキの1枚目のカードを墓地に送って発動。はい。ウィーン。ちなみに俺の選択は闇遊戯ですよ。おっと怖いなそれ。殴りますか。カードを1枚セットバトル、まあ、とりあえず一旦ファイヤーガーディアンで攻撃。ヤバそう。まあこれはライフで受けよう。お、見てるか。ああ、さらに殴りますか。いや大丈夫でしょこれ。こんな程度あるし。ドラギアスで攻撃、ハイメガキャノン。はい、ライフで受けよう。よし、これで俺はターンを終了する。俺はライフポイントが半分減ったのでスキル発動。ディスティニードロー。ディスティニードロー、もともとめっちゃ引けるのに。デッキの中から好きなカードを1枚っていうことで、まあ多分ドローできるけど結局いっぱいドローするから。そのスキル意味あんのか。そのスキル果たして意味があんのか。うわ、しかもさっきデッキトップちゃんと操作したからその3枚引くんだぞ多分。そのセットがナビゲートじゃなかったんだな。そしてそうやナビゲート、もしくはブラックマジシャンをナビゲートセットしたらブラックマジシャン引けてないから、あいつ多分。そしてカードが2枚なので3枚ドロー。一番上はちなみにディスティニードローで託したカード。あ、強い。ドロードだけラッシュデュエル。いや、ナビゲートマジでつらい。手札からスペルアーチャーを召喚。はいはいはい。伏せていた魔法カードマジカルストリームを発動。あー強え。マジカルストリームで、その魔法穴を1枚破壊。いいだろう、俺のドラゴニックプレッシャーは破壊されるぜ。さあどうでもいいからだったな。そして俺は、スペルアーチャーをリリースして、やばい、なんだ手札からセブンスロードウィッチ召喚。やばいことが起きそうだぞ。やばいことが起きそうだぞ。俺はセブンスロードウィッチの効果を発動。手札を1枚、墓地に送って効果発動。やばいやつ来る。手札のレベル7以上闇属性魔法使い属モンスター1体を自分ヒロ上に表側表で特殊召喚する。やばいやつ来る。俺が特殊召喚するのはブラックマジシャン。ブラックマジシャンが特殊召喚された時、黒の魔導陣の効果発動。あのカード強すぎるだろ。前の連撃流ドラギアスを。はい、バカな、俺のドラギアスが。ブラックマジシャンで攻撃、ブラックマジック。なんでさ、除外すんのやめえや。400ポイントダメージ、400の大ダメージを食らうぜ。そしてセブンスロードウィッチで攻撃。セブンスロードマジシャン出てないとだって上がんないんだよね。上がんない。1600ね。オーケー。ウムラを大ダメージをもらおう。いいだろう、ターン終了。よし、俺のターン。手札が5枚になるようにドロー。4枚ドロー。結構ラッシュデュエル。俺は龍魔道の守護者を召喚。やばいよちゃん。召喚に成功した時の効果を発動。俺は手札より暗黒の龍騎士を墓地に送って発動。デッキより融合またはフュージョンと名の付いた魔法カードを手札に加えることができる。一体何を加えるんだ。俺がこれ手札に加えるのはもちろんネオスフュージョン。きた。やばいカードが見えていく。
そしてここで俺はカリュウの熱視線を発動。うわドラゴン族だから撃てるぜ。フィールドにドラゴン族が存在する場合、フィールドの魔法トラップカード1枚を破壊する。くそ、俺のキノコのカーテンが。よし、キノコのカーテンは破壊だ。そして俺は墓地より光闇あー属性のモンスターをこのゲームから3枚除外し、引き継ぎ現れろ根源竜レビオニア。壊れる。レビオニアの効果を発動、相手のカードを2枚選んで破壊するぜ。俺が破壊するのはここの2枚だ。やばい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 。そしてもうこのどうでもいいモンスターもいらないぜ。俺は2体のモンスターをリリースし、アドバンス召喚。今俺の銀河に7つの超新星がガンマ線バースト。さあ出てこい、電撃竜ドラギアス。来た。そして手札よりマジックカードネオスフュージョン発動。強すぎる。やばすぎる。なんだこのゲームは。俺は、エレメンタルヒーローネオスとムーンライトクリームゾーンボックスを墓地に送るぜ。オーバーキルや。そしてエクストラデッキより現れよ、エレメンタルヒーローブレイブネオス。そして俺はムーンライトクリムゾンフォックスの効果を発動、ヒードラモンスター1体の攻撃力をターン終了時までゼロにするぜ。くそ。そして連撃するドラギアスの効果を発動、デッキトップを墓地に送って、このターン相手のモンスターを破壊した場合もう一度攻撃ができる。バトルフェイズ。やばい、いけ。連撃でドラギアスハイメガキャノン。くそうわー、いけ、連撃でドラギアスハイメガキャノン第2弾。ダイレクラいや、ずるいでしょ、これから。強すぎる。このカードより。このカード。ちょっと。これ。これなんすか、これ。強すぎる。なんだ、このカードは。やばいわ、このデッキ。ちょっとこれ、早く決まりついた。ちょっともう一回行こう。ドラゴンデッキ。ドラゴンデッキ。本当に光闇闇を除外してる。これ、第2戦目行きましょう。強すぎ、ワロタ。最初、グー、じゃんけん、ぽい。先行をいただこう。モンスターをセット、モンスターをセット、モンスターをセット、モンスターを1体をリリースし、アドバンスセット、アドバンスセットターンを終了するぜ。ブルーターン、ドロー。いやもう楽しいな。俺は手札からミスティックディーラーを召喚。あー強いね。ミスティックディーラーは手札の魔法使いを1枚墓地へ送って、デッキからワンドローする。チョコマチャンガールね。ハンドリサイクル。ダセえんだよな。その必殺技めダセえんだよな。ミスティックディーラーをリリースして、おーいいだろう。手札から魔戦士アンサラーを召喚。魔戦士アンサラー、もういいだろう。強いやつじゃんこれ。2000だ、やばい。デーモンの召喚枠来た。カードを2枚セットして、ほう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 、バトルフェイス。いいだろう。魔戦士アンサラーでそのセットモンスターに攻撃。いいだろう。こいつはグラビティプレスだから。危なかった。よし、ターン終了。よし、俺のターンだ。俺は手札が1枚だ。5枚になるようにドロー、ラッシュで強い。うわー、あのカード怖すぎるな。ちょっと何なんだろうな。ドラゴンバットを召喚。はい。砂時計は光りますか。砂時計光りません。光りません。よしよしよし、光りません。光りません。逆に怖い。墓地は今、ああオッケーオッケーオッケー。俺は2体のモンスターをリリースし、今俺の銀河に7つの超新星がガンマ線バースト。さあ出てこい、電撃竜ドラギアス。おーい。そしてフェニックスドラゴンを召喚。あ、強ムーブ。フェニックスドラゴンの効果発動、竜の祈り子を墓地に送って、俺は墓地に存在するグラビティプレスドラゴンを手札に回収するぜ。そしてフェニックスドラゴンをリリースし、グラビティプレスドラゴンを召喚。そして連撃でドラギアスの効果を発動、デッキトップを1枚墓地のクリア。あやばいな。ああ行ってしまった、行ってしまった。なんでだ、くっそ。このモンスターは戦闘で相手モンスターを破壊した場合もう一度続けて攻撃ができるぜ。おう、バトルフェーズに移行する。かかってこい。よーし、連撃でドラギアスで攻撃、ハイメガキャノン相手受けよう。よしよしよし、500の大ダメージだ。そして連撃でドラギアスの効果を発動、はい、相手のモンスターを破壊した場合もう一度続けて攻撃ができる。ハイメガキャノン第2弾、相手受けよう。よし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 、お
いいのかそんな落としで。死ぬぞ。グラビティブレストラゴンで攻撃、ライフで受けよう。よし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 、これで俺はターンを終了するぜ。だがこれで俺のライフポイントは半分以下になった。何これがどういう意味かわかるか。やばい、スキル発動。やばいやばい、デスティニーだろ。やばい、闇遊戯強い。闇遊戯強い、勇気。しかも結構迷いなく、迷いないな。そして俺は手札が、5枚になるようにドロー。結構ラッシュデュエル来た、結構ラッシュデュエル来た。俺は手札から召喚師アレイスターを召喚。デッキから召喚魔術を手札に加える。いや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 、え、ちょっと墓地確認いいですか。墓地、はい、確認いいですか。すいません。やばい、めちゃめちゃ揃ってる。属性めっちゃ揃ってるし、俺は俺の墓地にもめっちゃいる。やばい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 、手札から召喚魔術発動。いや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 、俺は場のアレイスターと貴様の墓地のフェニックスドラゴンを除外し、入れよう召喚獣プレアトリオ。さあそして俺は墓地の召喚魔術の効果を発動。なんでだよ、召喚魔術をデッキに戻し、除外されてるアレイスターを手札に加える。なんでだよ、さあなんでだ、デッキをカットしな。くっそ、やってることマジヤクザだろこれ。ヤクザすぎんだろこれ。さっきの仕返しだ、プルガトリオで攻撃。打点がいくつだったっけ。これリンクスは自動的にやってくれるから、まあ、俺はこれ自分でやんないといけないのめんどくせえんだよ。いくつなってんの今2900、2900、うん、セットモンスター、うん、はいはい、ダメージステップ偵察値、召喚者アレイスターを手札から墓地へ送って効果発動。自分の融合モンスター1体の攻撃力を1000ポイントアップする。いくつ今、3900、3900。そしてセットされていたのは太鼓の時代史。こいつの重力は500しかないぜ。3400ダメージ、やばい、3400ダメージ、いったいった。そして、グラビティプレスドラゴンに攻撃。今3700から生きろ生きろ生きろ、2200生きろ、なんか奇跡起きろ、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 奇跡起きろ。俺は手札から速攻魔法発動。エネミーコント。召喚獣プルガトリオをリリースして、キモすぎる。連撃流ドラギアスのコントロールをターン終了時まで得る。キモすぎる。さあ前のライフは残り2400。キモすぎる。連撃流ドラギアス、キモ、ダイレクトアタック。あやばすぎる、わかった。そっちがもうレビオニア使うんだらこっちもやり返しますよ。エネコンってなんだよ、どうなってんだよ。なんでだよ、会話のカードやのにね。